とかジャイアンツ馬場選手頑張ってもらいたいですね。そうですね、しかしそれにしてもね、アビレースの地元での人気というのは大変なもんですね、はい、まさに実力者ですね、はい、まあしかしね、これハリーレース必ずしもいい材料ばかりじゃないんですよ、はい、というのはあの昨年ですね、日本であのジャンボ鶴田にリフォールを送って UM タイトルを奪回されてる。しかも今年に入って、若いですねケリー・フォン・エリックにミズリー州タイトルを取られている。この2つの要素ですね、相当にね、やはりあのゴーノもハリーレースといえども精神的に動揺を隠しきれないという感じですね、はい、さあいよいよ勝負が始まりました。60分の一本勝負、 BWF のヘビー級のタイトルマッチ、パシフィックレスリングフェデレーションヘビー級タイトル、太平洋沿岸ヘビー級選手権。すでに今このベルトは11年の年輪を積み重ねてまいりました。本当に大きな大きなリグタイトルであります。さあまずジャイアンチョップを打ちましたチャレンジャーのジャイアンツ馬場、もちろん初代のチャンピオンはジャイアンツ馬場以来、馬場の代名詞と言われ続けてまいりましたけれども、この11年の間、キラー、東亜、鎌田、ビル・ロビンソン、アブドラズ・ブッチャー、そして現チャンピオンのハーリー・レースと4度海外流出にあっています。今や全米マット界でも大変大きなウエイトを占めておりますこのタイトルでありますけれども、馬場選手代名詞ゆえにこうしてアメリカまで追いかけまして挑戦のチャンスをつかんだわけです。果たして馬場奪回になるかどうか、本当に大きな大事な試合。さあウエイトを預けます。チャレンジャーのジャイアント馬場、出足はどうですか。非常にね、あの落ち着いて試合をしてますね、はい。まあ、あのジャイアントチョップを放った後、今なんかもですね、投げられそうになるのを承知で敵の罠に乗って、しかも体を預けて成功しているという感じですね、はい、まだまだ馬場選手の表情は非常に日本のリングで、全く見られない厳しい表情をしてるんですけども、体の動きはいいですね。そうですね、やっぱりね、あのこれだけの2万のお客さんがですね、はい、全部と言っていいぐらいハリーレースの味方ということで、馬場選手非常に表情がキリッとしてますね。本当ですね、今夜は絶対に勝つ試合をするんだというふうに言っています。いい試合をしようなどとはもう全く考えない、何が何でもタイトルを奪還する、これが日本のファンに対するお土産だというふうにはっきりと語っておりました。チャレンジャーのジャイアント馬場、さあハーリーレースの猛攻が始まってまいりました。王者ハーリーレース、馬場選手は王者ハーリーレースには2度目の挑戦でございます。去年の10月の26日、日本北海道帯広でハーリーレースに15分45秒、あのダイビングヘッドバットでタイトルを奪われた後、11月の2日、愛知で挑戦、12分41秒、両者反則でタイトル奪還に失敗、年が改めました。今年83年敵地アメリカに乗り込んでの挑戦でございます。馬場選手も山田さん、ハリーレースのホームリングだけに非常にプレッシャーがあるんじゃないでしょうかね。当然そうですね、やはりあの試合前の表情なんか見ていても、はい、あのコンディションは非常に良さそうなんですが、やはり心の中の動揺というのは隠せませんね。そうですね、しかしジャイアント馬場には海外遠征には滅法強いという定説がありますからね、はい、やはり海外遠征にも慣れてますし、しかもあのこういう土壇場の勝負となるとですね、非常に強みを発揮する人ですね、はい、で今回は先ほども言ったようにレースにとって不利な条件というのがありますね。確かに、まあ、有利な条件といえばホームグラウンドであるとかいろんなことがあるわけですが、たった一つでも不利なポイントがあれば、そこは馬場選手のスピード隙があるんじゃないかと思いますね、はい、なおこのジャイアント馬場、過去の海外遠征 BWF のヘビー級の選手権試合に関しましては、海外では5戦戦っておりますが5勝と、いずれもパーフェクトな勝利を収めています。しかし、セントルイスの市民が映りました。今のね、馬場選手の腕折り非常にいいですね。本当ですね、あのこれが出る時の馬場選手って昔は調子いいって言いますね、はい、超満員のチェッカードーム、今夜の海外特別試合はアメリカミズーリー州セントルイスの KKLR-TV チャンネル11の制作協力で日本のファンの皆様にお送りしています。なお今夜のこの試合は KPLR-TV、日曜日の11時からレスリングの放送があるんですけれども、レスリングアットザチェイス、この番組で紹介されるそうであります。さあジャイアント馬場がいい動きを見せてまいりました。ハリーレースの左の腕を取ってキックを浴びせています。王者ハリーレースがキャンバスでのた打ち回っています。レース争いとしては山田さん、どうなった、はい、今のところね、1対1のように見えますが、やっぱり馬場選手の方が力強い攻撃ですね。なるほど、過去何しろ海外遠征では5戦5勝というパーフェクトな勝利を収めているジャイアント馬場、昭和50年のカンサスではディック・ザ・ブルーザーに防衛、52年のグリーンズボロ、
ではバラフォンダッシュに防衛、そして54年のシカゴではブッチャーに挑戦して奪還に成功、55年ミネアポリスではスーパーデストロイヤーマーク2に防衛、そして57年アトランタではテリー・ゴービーに防衛、5戦5勝であります。さあしかしチャンピオンのハーリーレースも一気に一回してまいりまして、おなじみのサウスポーから繰り出します。反則でありますけれども拳を打ちました。しかしロープを背負いながらもさあ打ってまいります。脳天からたかわりを見せてまいりました。